皆様こんにちは。ありがとうございます。ただいま、紹介に預かりました、シンガーソングライターの漢字で夜空の星と書いてシンと言います。七夕祭り今回で4回目の出演をさせていただきます。もう本当に愛子さんの後でものすごく恐縮なんですけれども、一生懸命頑張って歌わせていただきますので、どうか最後までよろしくお願いいたします。頑張ってください。ありがとうございます。それでは早速1曲目を聴いていただきたいと思います。そうですね、生まれも育ちも東京都日野市出身で、ここで育ってきたその感謝の気持ちと、そして育ててくれた母に対しての感謝の気持ちを織り交ぜて作った曲 Dear Home、 聴いてください。いつも気がつけばそこにある森の並木とせせらぐ川の自然を紡いでく母なる故郷。霞みゆく空、雲にかかる虹、全てを包み込むあなたの笑顔で、愛されてここまで来れた。まだ何も返せてないけれど、僕にはずっと帰る心のよりどころ、そこにある。生きてる意味とあるべき姿、人を紡いでく故郷なる母。夕暮れに咲く一輪の花、語らずもあるそのあなた。ここまで来れた。まだ何も返せてないけれど、どんな時も変えていいですか。この地球に一人の歩いて行きます。あなたのおかげで、愛されてここまで来れた。まだ何も返せてないけれど、僕にはずっと
ディアホーム聴いていただきました。ありがとうございます。いやー、こうやって高畑不動で歌わせていただくのはすごく久しぶりなので、とても嬉しいです。ありがとうございます。今日は朝の12時頃から、ずっと司会としても、活動させていただいておりまして、この後も開会式があるんですけれども、そちらでも、今日のアシスタントの菊池くるみさんと一緒に、司会で盛り上げさせていただきますので、どうか最後までよろしくお願いいたします。先日なかなかめったにない機会で、体年齢を測る機会があったんですね。で、僕は今年で27歳になってしまうんですけれども、ちょっと測ってみようと思ったら18歳という結果が出て、あ、これは嬉しいなと。ただなかなか18歳っていうのはちょっとこう忖度じゃないですけどちょっとこうね、低めに言ってくださってるのかなと思ったんですけど、たまたま相方のギターの和田と一緒に、受けに行ったら、彼は僕の2個下の25歳なんですけれども、40歳という結果が出ました。ね、壊れてる？あれ壊れてないよ。だってあれは実年齢プラス15歳の結果が出た。あれは本当なんだよね、2歳差なのに身体年齢は22歳差だったんだよね。ね、痩せましょうでという感じでいつも相方のギターとギターの和田と一緒にお届けさせていただいてるんですけれども、次の曲を歌わせていただきます。次は2004年の頃から、飼っている愛犬のイチという、ワンコがいるんですけれども、今年で15歳となりました。すごく可愛い子で、だんだんとちょっとずつ、年を取っておばあさんになってきてるんですけれども、そのイチが元気な間に曲を作りたいなと思って、つい先日ミュージックビデオも作りました。YouTube の方にもありますので、ぜひ聴いていただけると嬉しいなと思います。それでは聴いてください。イチ、愛犬に贈る歌。代わりはいないよ。
目が離せない僕がいるよ。もしも願いが叶うのならば、僕の寿命が減ってもいいから、この幸色で温かいぬくもり包まれて眠りたい。一緒に包まれて眠りたい。聞いていただきました。ありがとうございます。つい1ヶ月ほど前にこのミュージックビデオを作ったばかりなので、ライブで歌わせていたのは初めてです。嬉しいですね、こうやって歌わせてもらえると。ぜひ YouTube の方で漢字で夜空の星、カタカナでシンというふうに検索していただいたら3本ミュージックビデオが出てきますので、ぜひぜひご視聴ください。よろしくお願いいたします。先ほど冒頭のご紹介で言っていただいたんですけれども、現在はシンガーソングライター、そして司会、そして今年の年末からは俳優としても活動をすることになりました。今着々と、ありがとうございます、ありがとうございます、着々と準備を進めておりますので、今後はもう本当に先ほどの素敵なアーティストの皆さんと同じように日野市を代表するアーティスト、そして日野市の外にも飛び出していって全国の方に知っていただけるように頑張っていきたいと思いますので、皆様2日ものですが今後とも何卒応援のほどよろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは最後に1曲聴いてください。夢追い、ぜひ手拍子をいただけると嬉しいです。幼い頃に描いた夢をつかむその日まで、呆れるくらい前だけを見て突き進むのさ。不意に君の目の前に不安や迷いがあるなら、僕がそっと手を差し伸べる、そんな人になりたいんだ。僕の目に映るものは明日に続く希望の道、ずっと歌い続けるよ、笑顔咲かせられるように。限られた時間の中で夢をつかむそのために、誰に何を言われても負けたくはないのさ。不意に僕の目の前が枕で見えなくなっても、温かい目で見守ってくれる、そんな人たちがいるかな。僕に明日に続く喜びの道、ずっと歌い続けるよ、笑顔咲かせられるように。不意に君の目の前に不安や迷いがあるなら、僕がそっと手を差し伸べる、そんな人になり、僕の目に映るものは明日に続く希望の道、ずっと歌い続けるよ、笑顔咲かせられるように。僕に見えているものはまっすぐに続く輝く未来、ずっと歌い続けるよ、笑顔咲かせられる。ラララ。
ランナー。